はい。今日はAmazon でちょっと新しい焚き火台をポチってしまったので、早速開けてみたいと思います。こちらですね。収納袋というか、袋はこの透明の袋に入って届きました。中にはね、軍手とスピットと焚き火台本体が入ってますね。早速開けてみたいと思います。まず軍手とスピット。結構重ためですね。なんかしっかりしてますね。で、これが焚き火台。なんて読むんでしょう。ベミット。かな。なんか思わず、こんな安くていいのかなっていう。確か1800円いかないぐらいだったかな。で、買えたんですけど、形としては、A4 用紙1枚分ぐらいなのかな。でかなりね、薄いですね。で早速ちょっと広げてみたいと思います。結構ここが、やっぱり、鋭利なので、手袋をしてくださいとのレビューとか拝見したので、手袋はめてちょっと展開してみたいと思います。展開方法は、まずこちらを広げますと、ここをそのまま広げます。広げると、この中に底板のようなものが入っているので、これを下にグッと押し込むみたいですね。早速やってみたいと思います。こう開いて、できた。できました。一瞬で展開ができましたね。ここが、底板がちょっとこう、一番底まではめ込むことで、自然に湾曲して、ここに置き火がちょっと炭とか溜まってくれそうですね。ただ、完全に穴が開いているので、下に灰は落ちそうですけど、ちょっとアルミホイルとかで工夫すれば使いやすいのかな。そしてこのスピットを、ここに、ちょっとお聞き苦しい音失礼します。刺すと。ここに刺すと、こんな感じですね。高さを一応変えられるみたいですね。ちょっと何か置いてみますね。少しお待ちください。
でこういう小型の350のチタンマグだと、一応しっかり安定はしてくれそうですね。スピットが若干こう細くなってるので、こちら側にかけて細くなってるので、こういう小さいものでも安定しておけそうですね。じゃあ次はちょっと大きなクッカーを置いてみますね。よいしょ。トレイルポットの大きいクッカーはどうでしょうか。中には入らないから、トレイルポットの場合は、こうか。うん。大きいクッカーだと、このスピットはなくても、うん。ちょっとずれるけど、ちょっと安定感はあんまないですけど、これでも焚き火調理はできそうですね。早速じゃあこちらちょっと使ってみたいと思います。それでは。早速この焚き火台初火入れいきます。ちょっと周りの方がいるので声を小さめでいきますね。燃えとるというか、すごい燃え方。はい、いかがでしたでしょうか。ケースはね、ちょっとあまりにもペラペラだったので、ダイソーで今はこのクリアのケースに入れています。で、分解、なんかバラバラにね、燃やしてる時になりそうだったんですけど、今、ちょっともう一回組み立ててみますね。一回使うと、色はこんな感じになりました。一回使ったら、型がつくのが、割とこうすんなり、はまってくれて、はじめここもちょっと不安定だったんですけど、しっかり今ははまってくれてますね。ただちょっと要注意なのが、やっぱり下がスケスケでかなり、この火床と地面との距離が短いので、
今回焚き火シートプラス、厚手のアルミホイル2枚引いたんですけど、ちょっと地面が若干黒くなりかけてたので、もうちょっと分厚い何か、ステンレスの板か何か引く必要があるんじゃないかなとは思いました。芝生の上でやるときなんかは。砂利とか直火 OK のところは問題なく使えると思います。それでは、今回はこの Amazon でちょっと購入してみた新しい焚き火台のレビュー動画でした。気になった方は概要欄にリンクが貼ってありますのでそちらから見てみてください。それでは、バイバーイ。ありがとうございました。なかなか燃焼効率は良さそうですよ。